トンキン湾の衛星カラー写真。トンキン湾はベトナムと中国、海南島に挟まれた湾。トンキンの漢字表記は東京であり、東の島を意味する。しかし、現在のベトナムではバクボ湾であり、中国でも北部湾と呼ぶようになってきている。これは日本の東京湾と混同される恐れがあるためだと言われる。なお、東をトンと読むのは、 ゴヤクレゴの発音であり、ベトナム語ではドングである。面積は約12万平方キロメートル南シナ海の北西に位置する。深度は浅く大部分が60メートル以下の旋回である。注ぐ主な河川として黄河がある。歴史的にはベトナム戦争の本格的な米軍の介入となった1964年のトンキン湾事件の舞台として有名である。 面する主な港湾としてハイフォン、北海などがある。主な島としては中国領の海南島が湾の東部にある。大陸方における石油や水産資源の問題や海洋通商路の確保の点からベトナムと中国との間に経済水域の紛争が生じつつあったが、両国政府の間でトンキン湾経済水域及び 大陸法確定協定と漁業協力協定が結ばれ2004年6月30日から発行している。ありがとうございます。